はい、今日も諸行図やっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。お前が先手だ。はい、2級の方ですね。対極剣士。矢倉暴君。お、先手だな。結構先手は久しぶりかもね。三間飛車。あ、飛車先ついてくるパターンかな。完全なこのノーマル三間飛車パターン、結構久しぶりかもしれないですね。銀上がっときますか。棒銀ですか。なるほどね。まあ、一回歩ついときましょうかね。棒銀ですね。さあ、向かい飛車にしちゃう？そうか。まあでも一応向かい飛車に、人から戦うのがいいのか。まあでも大丈夫か。さあ、王様を一個囲っときますかね。早速来てますね。まあ、どうでしょうか。角引くと角道開けてくるのかな。角引くと角道開けてきそうな気がするな。まあでも引いてみるか。まあ取ってくるでしょうね。取らなければね、歩で取れるので。この時に角道を開けてくるってことなのかな。ああ、そういう感じ？そうですか。金。どうですかね。銀ぶつけるのってあんま良くないのかな。まあでも、大丈夫そうなんで、一回金上がっときますか。角道開けてくる感じですね。さあ、角戻っといて。さあ、あんまり別にこれはどうということはないですね。まあ、一回美濃囲いにしますか。これはすれ違いますかね。ついてこようってことなのかな。そうか、角がどけないからってことか。一回すれ違いますかね。ああ、なるほど。確かに、これは微妙だったか。7分。これ微妙だったか。歩が打てるのか。確かに嫌かも。ちょっと嫌かもしれないですね。これどうすんだろう。ふーってくんの。これ慣れるけどいいのかな。ああ、なるほどね。
確かに、さばき合いにはなってるか。タレフ。垂らしといて。これはでもどうだ？角。どうなんですかね。教師、これ取ってくんのかな？取ってきたら飛車取れるんで、でかい気がするけど。あー、なるほどね。この時に桂馬取っといて角取ってくると思うんだよね。さあどういう手でくんですかね。とりあえずこのままね、金取れば、そうなってくんだけど、まあシンプルに取りましょうかね。さあ。5分。歩成り。どうしましょうかね。下手なことはしない方がいいけど、飛車。どうですかこれ。取ってきて、手がどっちが早いかですよね。逃げてきたよ。どうだろうね。銀取っといて。どうだろうね、これ。いやー、飛車逃げてるようではって感じはすんだけど、ちょっと攻め方や、間違えたかな。銀取って、飛車取って、銀取って、3分。まあ、いっか。飛車取りで同金の馬が来て、これは払っときますか。そうだよね。入っちゃうのも一つの手だけど、桂馬銀金。
2分30秒。1個やっときますか。いや、これちょっと間に合わないな。駒が足りないんで、ちょっと、取りに行きたいですね。どういう寄せ方がいいんだろうな。むずいな。さあ、ここ手がまあ先入るんですけど、ここですよね。ここで2分、まあ、1個やっといて、これはいいわ。さあ、どういう攻めが効くのかな。銀、歩。歩ですか。桂馬。1分30秒。いや、むずいな。考えたい。どういう攻めが効くんだろう。一枚ずつ剥がしていくのがいいのかな。結果、ボロ負けな気がするな。結果ね。結果、ボロ負けな気がしてて。さあ、1分ですけど、さあ、どうしますかね、これ。30秒。逃げ切り目指してるか。下がるんかな。下がるしかないよね、多分ね。あ、上がってきた。これは進むよね。あ、ラッキー。いや、完全に負けてたんですけど、ちょっとまあラッキーでしたね、最後は。まあ、時間もなかったし、まあ、相手6分残してるんで、いや、ちょっと相手のミスに助けられた感じはありましたけど、はい。まあちょっと運が良かったですね。はい、対局ありがとうございました。